にちは。まいチャンネルまいはらです。今日はこちらですね。はい。海外版妖怪ウォッチのジバニャンのフィギュアとメダルです。こちらはですね、ハワイで買ってきたものですね。そうですね。はい、まだありましたね、はい。妖怪ウォッチものがね。はい。じゃあ開けましょう。はい。どうやって開けんだそれ。さ。あ、これガリッといくタイプだね。ガリッといくタイプじゃあパパいっちゃうよ。海外版の妖怪ウォッチのフィギュアは5種類あるみたいですね。はい、ジバニャンのフィギュア、コマさんのフィギュア、月の子のフィギュア、ウィスパーのフィギュア、バクロバーのフィギュア。そうだね、この5種類みたいですね。はい、はい、おっとっと、おで、ジバニャンとジバニャンとメダルと、あとパッと外してなんかエフェクトパーツみたいなのが入ってるね。これはジバニャンのフィギュア、そしてなんか変なエフェクトパーツ、そしてメダルが入ってて、うん、ジバニャンは尻尾がね、なんか台座みたいになってこんな風に自立します。自立するんだ、はい、いいね、うん、これでエフェクトパーツもエフェクトパーツでそのまま置けるカスタムで、でメダルはこのような感じで刺さりますね。しっかり刺さるね。うん、こんな感じになるわけだ。はい、これがあのジバニャンのフィギュアですね。うん、かわいいね。うん、なんか日本の妖怪ウォッチのフィギュアよりも全然かわいいんだけど。はあ、えーちゃんはなんか目が変だな。目がちっちゃいのかな。うん、わかんない。でもなんか動きがあって可愛い。うん、うん、これがエフェクトパーツですね。はい、何のエフェクトなんだろう。出てきた時かな、これジバニャンって感じ。あ、違うか、ジバニャーンかこれが妖怪メダルですね。うん、ホロではないね。はい、で、海外版の妖怪ウォッチについてきたメダルとはまた違いますね。うん、絵柄が違うね。どちらかというと日本のメダルのジバニャンに近いかな。うん、それで前回の動画まで言ってなかったんだけど、うん、メダルの裏側でちょっと形が違うんだよね。うん、端っこにこの音声認識がついてます。うん、で反対側に QR コードがついてるんだね。はい、日本の妖怪ウォッチでは読み込むことができませんね。はい、うん、それでこちらが日本版の妖怪ウォッチですね。はい、これが海外版です。はい、文字版の大きさが全然違いますね。はい、それからですね、日本版の方には妖怪探知の時のライトがあります。でも海外版は省かれていてありません。はい、そうだね、ないね。蓋を開ける時のアクションなんだけど、日本版は普通にこう開くだけ。真ん中に個別認識の装置がありますね。はい、海外版の方はここのボタンを押すと、そう、蓋が開いて起動音が鳴るんだね。はい、で個別認識の装置は横側についております。はい、だから日本版の妖怪メダルは読み込むことができません。はい、はい、そんなこんなでごめんなさい、マイチャンネルスイッチなのにパパがいろいろ説明しちゃった。はい、すいませんね。はい、では今回のこの日本の絵に近いジバニャンのメダルで認識させてみましょうか。はい、やってみてください。音違うといいね。うん、同じだった。残念。ジバニャン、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 ジバニャン。こんな感じだろうね。ということで今回は海外版妖怪ウォッチのジバニャンのフィギュアとメダルでした。はい、ということで今回の動画が楽しかったなと思った方は高評価ボタンをお願いします。はい、お願いします。そしてチャンネル登録をしていただくとちゃんとっても嬉しいですね。そうですね、とっても嬉しいですね。はいはい、コメントもいただけると大変嬉しいですね。大変嬉しいですね。はい、じゃああとはパパ言おうか。うん、あとマイチャンネルではツイッター、フェイスブックページ、インスタグラムもやってますので、はい、そちらのフォローもお願いします。はい、はい、ということで今回は以上でございます。バイバーイ。